さあ始まりました、広田雄大の町田100人対話、はい、始まりました。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。今日のゲストは近所の本棚の仕掛け役、金城みゆきさんにお越しいただいております。改めましてよろしくお願いします。よろしくお願いします。では簡単に金城さんの自己紹介をお願いします。町田に17年ぐらい住んでるかな、うんうん、で、もともとまあ、本が好きなことをきっかけに今本の活動ができて、仕事も本に関わる仕事をしています。はい、はい、なるほど。前回というか今までのゲストでも、例えばひなさんだったりとか、うんうん、あとは井川純子さんだったりとか、うん、近所の本棚やってるよっていう方がたくさんもいらっしゃる、うん、近所の本棚なんですけど、近所の本棚って具体的にどういった活動なんですか？うん、始まりは私が本を読む人が好きなんですね、うん、まあ、本も好きなんですけど、で何読んでんのって聞くのが大好きで、他の人が読んでる本を読みたいっていうところから始まって、自分の家と、まあ、お友達の美容室とかリフォームの工房とかカフェとか、そういうとこ4カ所で本棚を置いてみるっていう活動から始まったんですけど、それが緊急事態になった時に本屋さんも図書館も閉まってしまって、みんな本をどこで手に入れるのかなって言った時に、苦戦していた飲食店の前に置いたら、こうみんな作ってもらって待ってる間にこうスマホをいじらないで本を手に取るかなと思って置いたのが始まりです。なるほど。もともと本が好き で自分の生活圏内に本棚を置いたところ、うん、それが結構いろんな人から反響があって、そうですね。でも初めの4件の時は誰も見てないんですよ、うん、だから反響もないし、なんで自分の大事な本をそんな誰に手に取られるか分かんないとこに置くのとか、うん、バカじゃないとか、散々言われてたんですよ。それすごい言われようですね、はい、いや、そう、すごい言われようだったんですよ、うん、だけどまあ自分の趣味だし思って、うん、やっていて、まあ、全然広がらなかったですね、こう緊急事態の時までは、うん、なるほど。まあ、近所の本棚っていうと、じゃあまあ気軽に使える簡易的な図書館みたいなイメージがたくさんあるっていうことなんですね、うん、はい、今は何箇所ぐらいあるんですか？今は準備してるとこも含めて85箇所あります。85箇所、はい、ほとんどが町田市内っていうことですか？町田市内は60箇所で、うん、あとは一番遠くて沖縄とか、うん、大阪、四国、静岡とかあります。すごいネットワークが確実に広がっていってますね、はい、すごい、うん、じゃあもう4箇所と80箇所以上だと本当にその規模が違うと思うんですけど、そうですね、なんかその規模を広げていく上で、どうしてそういう大規模にしようと思ったんですか？大規模にしようとも思ってなくて、広げようとも思ってなくて、自分がやってるのを面白いねそれって言った人が、自分もやってもいいって言って自然に広がっていったので、私がやらないって言ったのは初めの7番目までなんですよ、でここは後ろもですね、町の輪、近所の本棚町の輪店ですよね。そうです、はい、ここはやりたいって言って始めたところなので、面白いなと思う人が始めて、何やってんのってそのまた面白いが伝播していってここまで来ました、うん、そういうことだったんですね、はい、今収録しているのはコワーキングスペース町の輪なんですけど、うん、後ろにですね近所の本棚がありまして、うん、ここに書いてある通り町の輪図書館近所の本棚っていう形で、うん、こういう形で近所の本棚メインで場所があるっていうよりも、その例えば地域の人が集まるところに近所の本棚があったりとか、うん、お店の軒先にあったりとか、うん、あとは町田にあるサポートオフィスさんのところにあったりとか、うん、成瀬の店長さんのところにあったりとかって、本当にいろんなところにサテライト的な感じで点在していますよね、うん、はい、なんかそういった80箇所を広げた上で反響とかってありましたか？反響は一番初めは私と同じように、うん、自分がこの本面白かったから誰か読むかなと思って家の前に置く、こう自分のまあ自己満足っていうか、まあ、自分発表の場っていうか、そういうのだったんですけど、それを借りる人が例えばさつまいもを一緒に返してくれたとか、あと貸し出しノートとか感想ノートを置いているところがあって、面白い取り組みねとか、私は参加できないけど本寄付していいですかとか、なんか思いもよらない
人とつながっていろんな感想がもらえたりして、なんか交流をすることを目的に始めたわけでもないのに、なんかそういう副産物がとても面白かったりしますね。なるほど、はい、なんか今ってすごく気軽に人とつながるのが難しい時代じゃないですか、うん、まあ、コロナっていうこともあって、なんかそんな中で本を介して人と人とがコミュニケーションを取れるっていうのはすごくいいきっかけですね、うん、すごい本が持ってるエネルギーだと思うんですけど、うん、例えば私この本すごく好きで、この本読んだことがない人でも、あ、金城さんこういう本読むのかっていうと、うん、なんとなく私のこと分かりませんか、うん、確かに。ちょっと失礼しますね、はい、あ、どうぞ話してください。そうするともう本棚をやる人の本棚って全部が選書が違うんですよね、うん、でそうするとなんとなくこの人こんな感じかなとか、すごくその人に合ってなかったり関係なくっても親近感が湧くんですよ、うん、確かに。なのでそういうことがまたつながりの一つきっかけになってるのかなと思います。確かに本っていう共通言語があることによって、うん、全く違う専門性とか全く違うその年代の人が一つの本を通じて話すことってすごく、うん、簡単にできますもんね。そうなんですよ、もう年齢も職業もその人が持ってる背景とかも全て関係なくつながれるんですよね、うん、いやそれってすごく素敵なことだと思います、はい、でも例えばお店に置くことによって相乗効果じゃないですけど、うん、なんかその近所の本棚見上げてに、うん、そこに来て、うん、本棚巡りとか今やってられてる方、ね、たくさんいらっしゃるんで、本棚目当てだったけどお店のものを買ったりとか、うん、逆にお店目当てだったけど本棚に来てっていう、うん、そのいろんな人に来てもらう機会とかにもなって、そうですね、本当にそのいろんなところにメリットがありますよね、はい。なんか今後の展望みたいなのはありますか？今後の展望はやっぱりいろんな情報が集まる場にもなってるし、自己発表の場にもなってるし、あとはなんかつながりのキーになったり、こうなんか街のハブみたいな場所になりつつあるんですね。で今目指してるっていうか、ちょっといろいろ工夫してるのが街の灯火になりたいっていうことで。なるほど。うちは自宅でやってるんですけど、雨が来ても大丈夫なように外に置いてるんですね。そこになんか夜帰ってきた時に明かりがついてたらすごい幸せだと思いませんか？確かになんか一人暮らしとかしてて暗いところに帰ってくのってすごく寂しいですもんね。そうなんです。だから街の本棚みんなに電気がついていて、防犯まで行かないかもしれないけど人のぬくもりがなんかその光から見えてくるんですよね。だから街のなんか灯火になったりなんかほっとする存在になれたら幸せだなと思ってます。確かに、はい、でもすでにもうその目標は僕から見ると達成されてる側面もあるなって感じるので、うん、ありがとうございます。なんかもっともっと拡大していくといいですよね、はい、はい、ということでですね、近所の本棚についてはここまでとしまして、じゃあ最後に近所さんにとって町田とは何かっていう話で終わりたいと思います。あ、難しい質問。私ちょっとこんなこと言うのは何なんですけど、町田好きじゃなかったんですよ。おー、いいですね。町田が好きじゃないっていうのは、うん、なんか別に魅力も感じなかったし、うん、なんか、まあ、特徴がないっていうか、小さい時、うん、子供が小さい時に引っ越してきて、うん、今17年ぐらい経つんですけど、うん、多分周りの関わりがあまり自分にとってすごい窮屈だったからだと思うんですね、うん、でも近所の本棚を始めたらなんでこんな面白い人たちがいっぱいいるんだろうって、なんかその本を通じたことでその人がなんとなく語りたいことが口で言わなくてもなんとなく通じる、そういうなんか共通言語を持った人が周りに集まってきて、それを面白がる人がまた集まってきてって言って、どこの街でもこれ街を好きになるきっかけになるなって、そこに住んでる人が好きだったら、うん、その街が好きになるんだなと思ったんですよ、うん、そういう意味ではもうどこでも活用できるし、本棚を介してでもできるし、うん、まあ、本棚ってアイテムがなくってもなんかそう人を知るきっかけがあればその街ってもっと楽しくなるのかなと思いました。素晴らしいです、やっぱりその僕がよく思うのがどこで働くかよりも誰と働くかの方が重要ですし、うんうん、何をするかよりも誰とするかの方がやっぱそのモチベーションによっぽど関わるんですよね、うん、本当になんか素晴らしい仕事とかしてたとしてもその上司が嫌な人だったらその仕事絶対嫌になっちゃいますし、うんうん、
なんかどんなにそのなんか社会的にこの仕事良くないよねっていう仕事でも、そこのコミュニティがすごく楽しかったらずっと所属し続けちゃうと思うんですよ、うんうん、だからそれと一緒で、あの町田っていう地域もなんかその町田自体の魅力ってじゃあ本質的に何かって言ったらやっぱ人の魅力になってくると思うので、うん、その人の魅力に気づけるこういう近所の本棚みたいな、まあ、一種のもうプラットフォームですよね、うん、プラットフォームと化しているようなコミュニティが あるっていうことがまず素晴らしいことだと思うので、うん、もっともっと近所の本棚を盛り上げていきたいなと思いました、はい、ありがとうございます盛り上げなくてもいいけど楽しんでくれればそれでいいです。そうですね、はい、勝手に盛り上がると思います。わかりました。やってる人たちが楽しむことでその結果盛り上がればいいなというふうに思います。そうですね、ありがとうございます。ということでですね、今日のゲストは近所の本棚仕掛け人の金城さんにお越しいただきました。ご清聴ありがとうございます。はい、どうもありがとうございました。じゃあね。